やすいんだ、お前の頭。やるな。何やってんすか？あれ、風間さん、どうして？仕事終わりか？はい、これから社に戻るところです。じゃあ一緒に戻ろうぜ。そうなんだ。結構うまいらしいですよ。今度行ってみるかな。寝不足で頑張ってたからな。無理もねえか。髪食っちゃってんだ。完全に熟睡コース入ってますね。押します？いや、いい。寝かしといてやろうぜ。武田さん、ちょっといいっすか？あ？五十嵐さん、帰ってきたよ。かわいい。おかえり。桜井さん、よく眠れた？双葉にゃん。にゃん。これかわいすぎ。なんです？風間さん、何か言い残すことは？落ち着